松本潤の独立で強まる嵐、事実上の解散の見方と気になるスタート者の今後。現在、活動休止中のアイドルグループ、嵐の松本潤、40が今月30日付でスタートエンターテインメント社、イカスタート社イコール旧ジャニーズ事務所から独立することを HP で発表した。松本は先に退所した二宮和也、40、同様に嵐メンバーとしてのエージェント契約は継続するとしているが、業界関係者でこの言葉を額面通り受け取るスタッフは皆無だという。嵐の再結成はスマップ以上に厳しいとされています。まず嵐メンバーにグループ活動をするメリットがない。櫻井翔はニュースゼロのキャスター業で多忙。二宮はドラマやバラエティに、相葉雅紀も自分の冠バラエティ番組でスケジュールが埋まっている。松本も今回の独立発表を機に NHK や配信系ドラマなどに内定したとの話です。芸能プロ関係者。さらにこんな話も囁かれている。スタート社の福田敦史社長が嵐の復活コンサートを画策したが、スタッフの賛同を得られずに企画が流れたと言われている。残っている数少ないスタッフ陣は、嵐メンバーのテンションの低さを知っているからです。事情2。昨年10月に独立を公表した二宮に続く、松本の独立。3人の残るメンバーもいずれ独立すると見られているという。嵐のメンバーにとって、スタート社に残るメリットはない。相葉も独立した方が仕事の幅は広がり手取りも増える。櫻井は俳優業を断念しキャスター業に専念する意向を固めている。大野はもはや一般人になりつつある。ファンの期待をよそに、嵐は事実上の解散と見る見方は強まっています。前出の芸能プロ関係者。そして、大野を除く、嵐のメンバーらが常にその動向を意識しているのが、NHK の存在だという。スタート社に行ったら、旧、ジャニーズのタレントの新規起用は見送ると公言している、NHK からの仕事がもらえないことを危惧している、ようだ。実際に、性加害報道後に独立を表明した二宮は、独立後に、大河ドラマ、光る君への出演が早々に決まっている。実は、二宮と時を同じくして、旧ジャニーズから独立した岡田准一や生田斗真も、NHK からの仕事依頼がなくなることを恐れ、先手を打ったんです。松潤も、NHK で仕事がしたいからスタート社を見限ったのだと思います。制作会社プロデューサー。キング&プリンスも新会社設立。スタート社に所属するタレントらが NHK にこだわる理由はもう一つあるという。ギャラと知名度、さらにクオリティが高いからですよ。制作費は民放と比較すると潤沢です。ギャラが安いと言われているがそれは昔の話です。ドラマの出演料は配信やBS などの再放送分を含めると1話あたり200万円を超えるんです。しかも NHK ドラマは世界的な高評価を得ている。Netflix やアマプラなどのプロデューサーの目に留まる機会も多くなる。だから我こそは思う所属タレントはスタート社から距離を置きたくなる流れは必然だと思います。前出の制作会社プロデューサー。そんな中、キング&プリンス、永瀬廉イコール25、高橋海人イコール25が23日、2人で、キング&プリンス株式会社を設立し、スタート社とは、グループとして、エージェント契約を結んだことを発表した。今後も、旧、ジャニーズの所属タレントたちが、
エージェント契約に切り替えるなど、スタート社とは距離を置く流れは続くでしょう。福田敦史社長は、タレントの自由を尊重する立場ですから、その流れはますます強まる可能性は大きいです。前出の芸能プロ関係者。どうやら、嵐メンバーやキンプリ以外にも、スタート社からの独立が続きそうな気配だ。